富士急マリーン座線にご案内いたします。ただいま入港してまいりますのでは折り返し13時10分発発の駅です。タクシーの道路ご利用のお客様、窓口にて料金券をお買い求めの上、今しばらくのお待ち合わせをお願いいたします。